ヤフーオークション出品中のヤマハ MT-09 エンジンの始動確認動画です。今回も、とても程度の良い車両を入荷しました。エンジン始動、セル一発、非常にスムーズです。またアイドリングも安定しており、吹き上がり、レスポンスも非常に良い状態となっております。また、吹き上がり時、アイドリング時などに、嫌な白煙、エンジン機械音など、トラブルもなく、とても状態の良い車両となっております。以上、エンジンの始動確認動画でした。